犬は人のストレスを感知する PTSD 発症を予測できる可能性。嗅覚が非常に発達している犬は発声や低血糖など危険な状態への初期サインを嗅ぎ分けられる。さらに人間のストレスを嗅ぎ分けることができることも分かっているんや。新たな研究によれば犬は心的外傷後ストレス障害である PTSD 患者のフラッシュバックの匂いさえ嗅ぎ分けられる可能性もあるという。その力を利用すれば飼い主のフラッシュバックの兆候を察知し先回りして必要なサポートを与える PTSD 介助犬としても活躍できるようになるかもしれないんや。またその他にも犬の鼻は人間の発熱や恐怖心までも感知できることが分かっているんや。長い歴史の中で犬が人間にとって良きパートナーであった理由が分かるな。